生まれました。1人目すごくなんか毎日楽しんで生活していました。なんだけど日本語はまだ頑張らなきゃいけないっていう部分がありましたね。今回は日本の子育て仕方、なんだろう、産人科とのやり取りの言葉とか全く違う分野の日本語を覚えないといけない。すごく冊子とかでネット上の記事を読んで覚えました。それは乗り越えて自分のなんていうかな、知り合いも増えました。すごく毎日楽しんで生活しました。結婚、出産、子供、こそこできたんだけど、ハッピーエンディングのような話を聞こえていますが、もう一つの場面がありまして、それは何か違うなって、苦しんでる自分がいましたって気づきました。社会や旦那が求めてる、望んでるいい奥さん、いい主婦に近づけようとありがとうございます近づけようとした自分がいました。